すぐに飛んだよ。おめでとうございました。代表いたしまして、発表にご協力をいただきます。そして、師匠の稲荷の授与です。おめでとうございました。以上、東京銀行大臣賞でした。ありがとうございます。なお、一方につきましては、ルークさんが買ってない。